何か呪われた夢見るよまた。玉ねぎをカットします。家でね。どっぱりちょうどね半端があってね。晩飯は何ですかね。晩飯は何ですか。晩飯？焼肉食います。知人からお肉をもらいまして、ちょっともったいないんで炒む前に。先にヘタ落として、落とせよ。ナイフでいい？多分ね、人によるんよ。これやって、俺はこうやってやっとる。こうする人もあるけど、人によってはこうやって切る。そしたら種が一気に取れるよ。効率いいねこれ。こうやって種だけ取る人もおる。人による。これでいいや。やっぱね、焼肉はね、ピーマンないと。ピーマン大事。なんか始まった感じがしない。そうや、じゃがいももあった。1個食べれんな。肉料理にじゃがいもはね、必須ですからね。玉ねぎ、ピーマン、じゃがいも。よいしょ。関係わからない。オッケー。完成。まずはじゃがいもから、野菜からじゃないと。ピーマンはすぐ焼けるね。焼かないメールやな。そうね。玉ねぎもそうやね。辛いか。じゃあすげえ。カルビです。いただきもんなんで。いただきます。いいや、うまそうや。で、おいしいな。ただもうちょっと弱いぐらい。意外と。まあいいよ。結構ありますよこれ。300ぐらいあるよこれ。お酒入るかな。カルビ300ってまあまあきつい。きついね。結構あるね。ちょうどいいぐらいきたね。きた。お米です。お、銀シャリって感じ。ちょっと味見。ちょっと水気がまだ多いね。もうちょっと炊いてもよかった。いや、十分。美味しい。美味しく炊けるね。やっぱ違う。違う。やっぱこれでしょ。我が家の味。エバラ。黄金？黄金。これか、なんだっけ。名前忘れた。しまった。ニンニク切るの忘れとった。よし、こいついってみよう。どっちかな。こいつやな。いただきます。美味しい。いい感じに油が落ちちゃうもんね。いい肉。そう。いい肉。これは美味しい。カルビでもこれは食える。これ美味しい。しかもなんか炭の香りがついてる。それがまたいいや。またいい。これ美味しいわ。いける。かなり美味しい。肉の味がしっかりあるね。やっぱ美味しい肉は。これ美味しい。香りがすごくない？うまいうまいね。すごい。これ美味しいわ。これ焚き火かな？いや、もうあると思うよ。このスモークの香りするもんね。ちょっと。
おいしい。わあ、ありがたや。ちょっとそうね味。おいしいおいしい。ニンニクホイル焼き美味しそう。見える？うん、見える。楽しみ。いい出汁出てそう。いただき。熱そう。ホクホクやろ。どう？国産ニンニクは。うんうん。ああ、ニンニク好きやったら好きやろうねこれ。はあ、強い。いただきます。そうよ。ああ。じゃあ俺はチャイニーズをいただこう。これをね、そうそう、今わからん。小ぶりのやつがチャイニーズ。熱かろう。あ、すごいもう香りが。好き、ニンニク好きやったらこれうまいよね。うん。ガーリックマニアにはガーリックホリックたまらんねこれは。あ、うまい。これとかちょうどいいわ。ホックホク。これ芋みたいになるんじゃね。うん。あ、美味しい。